1、2、3、14、15、29、30。隠れたか？行くぞー。誰も返事しないか。そりゃそうだよな。かくれんぼの時にこんな初歩的なミスをするわけないよな。いや、ボーリンナなら。それとかくれんぼが初めてのライザもいるし、俺も本気を出さないとな。ボーリンナ、クリム、ライザ、大人の本気がどれだけ怖いか見せてやるぞ。そういえばかくれんぼの場所を森にするって誰が決めたんだろう。そこ出てこい。もう見つけたぞ。やっぱり誰も引っかからない。みんな遠くに隠れてるのか？あ、ライザだ。やっと一人か。後ろに全然気づいてない。驚かせたら悪いな。誰だ？しー。クリム？ナビゲーター、びっくりさせないように。ボーリンナもいる？びっくりさせないように？俺たちかくれんぼをしてるんだろ？ナビゲーター、こっち来て。ナビゲーター、クリムお姉ちゃん、ポーリンナお姉ちゃん。どう？まだそこにいる？うん、ずっと見てたけど動いてないよ。一体何がいるんだろう。角？鹿の角？あれはトナカイだよ。サンタクロースのトナカイ。トナカイの角ってこんな感じだっけ？すぐにわかるよ。ポーリンナ、ロープと餌は準備できた？問題ない。お前たちは何をするつもりだ？私たちの計画は、まず食べ物でトナカイを引き寄せて油断している隙にロープで捕まえること。それは危険すぎる。それに動物虐待じゃないか？しー、私たちはトナカイと友達になりたいだけで傷つけるつもりはないの。ポーリンナは角に触りたい。私も。お前たちが傷つけられる方が心配だ。動いた。私たちの話し声で気づいたのね。時間がない。今すぐ行動しなきゃ。分かったよ。用意した餌を貸してくれ。ナビゲーター？動物に対しても人に対しても計算や力任せではダメなんだ。俺が言って友達になってくるよ。おとなしい鹿であることを願って。イリア？リアちゃんからあんたたちが森にいるって聞いて心配になって見に来たんだ。かくれんぼは終わったの？まあ終わったと言えるけど始まる前に終わってたな。トナカイがイリアでイリアがトナカイ？その角はどうしたの？これはあのクリスマスの飾りにいいと思って山の中で見つけたの。はあ。どうし
して彼女たちは大きなため息をつきながらしょんぼりしているの？獣フレンドを失ったことを悲しんでいるのかもしれないね。我慢できない。トイレ。変な音がする。レストランの方からだ。これはたくさんの食べ物？なんでこんな夜遅くにこんなにたくさんの食べ物を準備しているの？少し食べても大丈夫だよね。バカ。お姉ちゃん、もう起きたの？私が起きてなかったらみんなを危険にさらしてたわよ。おかしいって気づかなかったの？おかしい。あ、急にお腹が空いてきたこと？それは空腹じゃない。ただの食欲だよ。何もおかしいところは見当たらないけど、この食べ物は普通に見える。これらは変換率の低い無能な物質だ。こんなものが体に入ったらどれほどの負荷がかかるか考えただけで恐ろしい。私はもっと効率的な物質を選ぶ。例えば低糖原剤のコアみたいな。でもこれ本当に美味しいから一口試してみない？絶対にそんな人間の無能なゴミなんか食べない。それはそうと、さっき食べたあれはなんていうの？焼き鳥のこと？そう、それもっと食べて。私もう食べられない。あなたが食べないなら私がどうやって食べるの？やめちゃダメ。認めざるを得ない。これらの無能な物質は確かに美味しい。前の場所のゴミよりは美味しい。これは料理した人次第だね。これだけ美味しい料理ができるとは相当すごい人間に違いない。純在級の人間、いや高等な人間である可能性もある。大量絶滅の中で彼女を助けることを考えておくよ。足音、誰か来る。隠れて。隠テーブルの下、早く。それは何？人間でもなく現在でもない、あなたにとって非常に危険。どうすればいいの？逃げるべき？そして捕まって食べ物にされるの。ちょうどさっきあなたが食べた分を補うことになる。まずは待ってみよう。様子を見る。止まった。去ったのかな？違う、早く逃げて。
ゲータクリム、今何時か分かってる？ー、ナビゲーター、これ見て。酒瓶だ。やっぱり夜遅くに呼び出したのは誰かと酒を飲みたかったんだろう。こんな古い酒瓶、埃だらけじゃないか。どこかの貴族の墓から埋葬品を盗んできたのか？そんな怖いこと言わないで。私もやっと下で見つけたんだから。またボーリンナをその地下室に連れて行ったのか？今回はボーリンナは連れてきてない。それはさておき、ナビゲーター、瓶の側面に何が書いてあるか見てくれ。九州の文字だ。どれどれ。玄武継承だ。まるで九州の小説に出てくる言葉みたいだけど、ガラスの酒瓶に出てくるなんて変だね。九州の輸出商品なのかな？継承は酒の意味？いや、清潔剤の意味だよ。あなたの目がすでにバレてる。ナビゲーターは嘘をついている。でも飲む前にここの酒が本当に変質していないか確認した方がいい。安心して、この分野は私の専門だから。濃厚な酒の香りがして、まるで熟成されたワイン樽の中にいるみたいだ。すごい。酒の味がほとんど物質化して鼻と肺を詰まらせ、他の匂いが全く感じられない。絶品だ。こんな大きな旅館に酒が隠されていないはずがない。ごめんナビゲーター、私が先に一口飲むね。なんで家が揺れ始めたの？まずい。匂いを嗅いだだけで。クリム。ナビゲーター、ナビゲーター、やっと目が覚めた。ここはどこ？クリム天国へようこクリム天国？そ。そう、ここは悩みのない楽園。もう一人のクリム？ここには仕事も貧困もない。どうして？現在も戦争もない。まったくありふれたユートピアの設定だ。もう少し待って、すぐに終わるから。ご飯。とにかくここでは何も気にしなくていい。ただ一つのことだけをやればいい。どうして私にそれが何か聞かないの？ここは地獄だ。間違いなく。ナビゲーター、ナビゲーター。クリム地獄。クリム地獄？頭が痛い。イリア、俺戻ってきたの？あんたはどこにも行ってないよ。そういえばさっきあんたがクリム地獄ってずっとつぶやいてたけど、それは何？多分悪夢かな。クリムはどこ？クリムはボーリンナに頼んで部屋に運んでもらった。さっき彼女もあんたと同じように天国や乾杯とつぶやいていて、全然起きなかった。あんたたちは一体どれだけ飲んだの？こんなに強い酒の匂いが外まで漂ってるよ。実は
俺は一口も飲んでないんだけど、信じてくれるか？お兄ちゃん。卵が必要だろ？はい。お兄ちゃん。トマトとじゃがいもも了解。お兄ちゃん、お兄ちゃん。珍しいな、こんなに作るのか。どれどれ。あとはスプーン、皿、フォーク、ローズマリーだね。これで完成。手伝ってくれてありがとう、お兄ちゃん。一番大事なのはギアの料理の腕だよ。お兄ちあ、できた料理を運び出そう。ゃん。料理がどうかしたの？なんか2皿足りないみたい。確かに作ったはずなのに。手羽元のシチューとガーリックシュリンプ。まさか私幻覚でも見てたの？ギア、酒の匂いがしない。料理に少し赤ワインを加えたよ。赤ワインの香りじゃなくて、なんかウォッカの匂いがするんだよな。ウォッカの匂い？どう？取れた？ダメ、ポーリンナは何も取れなかった。皿がテーブルに当たる音を聞いたよ。ポーリンナは頑張ってるの。クリムお姉ちゃん、私たち見つからないよね。大丈夫。これだけの料理で一皿二皿少なくても誰も気づかないよ。でもどうして夕食の時にみんなと一緒に食べないの？ライザ、料理が一番美味しい瞬間っていつか知ってる？鍋から出してから4分半から5分の間だよ。それが最高の試食タイムで、その後は秒数ごとに味が変わってしまう。夕食の時間にはすでに5分の限界を超えてるんだ。最も美味しい瞬間に料理を全部食べなかったら、それは食べる人の残念さだけじゃなく、料理を作ったシェフにとっても大きな悲しみだよ。だから私たちはここに隠れているのは、ただの盗み食いだけじゃなく、シェフに対する最高の敬意を表すためでもあるんだ。わかった。でもどうして私たちが隠れているのかわからない。それはボーリンナ、取れた？もう少し、ちょっとだけ。触ったよ。いい仕事だ。早く中に入れて何の料理か見てみて。熱いから気をつけて。うわどうしたの？やっぱりお前たちだと思った。3人でこんな小さい戸棚に隠れてるなんてな。ごめんなさい。あんたたち3人どうしたの？お皿の中の料理が全然減ってないじゃない。まだお腹が空いていないんじゃないかな。ああ、そういえばさっきキッチンから聞こえてきた音は？大丈夫。ただ3匹の盗み食い子ネズミを捕まえただけだ。寒い。日差しが眩しいから早起きしたのに、みんなはまだ寝ているだろう。まさかこんなに早く起きている人がいるとは。おはよう、クリム。
クリム？どうした？返事がない。体が冷たい。クリム、起きろ！違う。これは雪？このクリムは本物じゃない。キラキラしてる。ナビゲーター。びっくりした。どうしてこんなに早く起きて何をしているんだい？ボーリンナ一人で雪だるまを作っているの。雪だるま。つまりこのクリムもボーリンナの作品だね。クリムだけじゃないよ。クリムだけじゃないってことは、イリアとギアお姉ちゃんもいるよ。すごい。こんなに生き生きとしているなんて。ただの雪だるまじゃなくて完全に芸術品だ。まるで蝋人形館の蝋人形みたいだ。これはボーリンナ一人で作ったのか？どうやって？簡単だよ。まず地面の雪を集める。それから手で体、頭、手、足、目、鼻、口、服を全部作り出すの。じゃじゃーん、ナビゲーターの雪だるま。何が起こった？どうして俺の雪だるまが完成しているんだ？これ俺のまんまじゃないか。この色は何で塗った？不思議だ。これは魔法だろう。ボーリンナは隠れた雪の魔法使いなのか？魔法使いじゃなくて魔法少女だよ。魔法少女？魔法の杖を持って変身して悪者を全員倒す魔法少女だよ。イリアもボーリンナが魔法少女になって現在を倒すって言ってた。なるほど。子供向け番組のあの魔法少女のことか。友情のために失敗を繰り返して結局世界も友達も救えないとか。そういう悲しい魔法少女じゃなくてよかった。ボーリンナの知能はまだ子供だからそんな作品には触れないか。ナビゲーターも一緒に雪だるまを作ろうよ。外は本当に寒いな。ボーリンナまだ朝ごはんを食べてないだろ。先に部屋に戻って朝ごはんを食べて他の人たちの分も準備しよう。ナビゲーターが朝ごはんを作るの？本当に？ボーリンナは目玉焼きが食べたい。目玉焼きぐらいは作ったことがあるから任せろ。じゃあ早く戻ろう。でもナビゲーター、ちょっと待って。ナビゲーター、行こう。ナビゲーター、起きたか。ぐっすり寝ていたね。どのくらい寝てた？そんなに長くはないよ。魚を釣るチャンスを5回逃しただけだ。それは残念だ。ここでまだどのくらい釣りを続けるんだ？ナビゲーターの忍耐力、もう少し鍛えないとね。でもなんだか俺たちずっとこの状態のままのような気がする。じゃあこんな会話を何回やったか覚えてる？
7182万8182。これはカティアのジョークか。通感覚者のあなたはもう不自然なことに気づいているでしょ。釣りをする前何をしていたか覚えているかい？あこの後何をしたいと思っていたか覚えているかい？全く思い出せない。自分がどこから来たのか、どこに行くべきなのかを忘れている。これがあなたの現状。つまりここは夢の中ということ。あなたは夢を見るのが得意で、無数の夢を通じて異なる世界に行ったことがある。しかしここは夢とは違う。前いろんな視点から見た5つの物語を覚えてる？あれは物語ではなくあなたの記憶。無限に繰り返される宇宙の中で忘れ去られた海のように広大な記憶の一部。7182万8183回目の挨拶をさせてくれ。忘却の海へようこそ。忘却の海。実は私が勝手に名付けたもので、海釣りを試してみたかったから。俺はここに閉じ込められているのか？自分の記憶の中に。いいえ、あなたはここに閉じ込められてはいません。いつでも出ていけます。あなたが望むなら。でもここでの記憶は残るでしょう。それはどんな影響を与えるんだ？影響はない。あなたと今いる世界には。おそらく曖昧な記憶をいくつか思い出すかもしれないが、記憶を完全に忘れるのは難しい。だけどあなたにとってはただの夢だ。つまりあなたは一体誰なんだ？またその質問か。毎回されるが正直に答えよう。私はナイトウォッチャー正体のドライバーフレックだ。あなたが忘れた全てのフレックの記憶の総和。ここで私に会うのはナビゲーターの思い出が引き起こした記憶の波紋に過ぎない。もう時間だ。お別れの時だ、ダニューブのナビゲーター。なぜお別れを言うんだ？全てが終わろうとしているからだ。あなたがいる世界は進むべき時を迎えた。だからお別れ。私も7182万8184回目の挨拶はしたくないからね。待って。ナビゲーター、起きたか？ぐっすり寝ていたね。どのくらい寝てた？そんなに長くはないよ。5分だけね。この5分が5000億年も過ぎたように感じる。どうだ？プロジェクト番号 M7182万8184のいい思い出装置の使用感は？自分が忘れたいい思い出を思い出した？いい思い出？全く思い出せない。でも不眠症の人にはこれが役立つかもしれないな。